若い頃はそれでできてたんですけど、実は今は18ページを9日間回しでやってます。だから4回やったら1回休んでるんです 習慣じゃないんですよ。それでずっとやってますね。そのどっからどこまでがネーム、どっからどこまで下書きと決まってなくて、もうずっと作画延々やってるっていう、1ページ目からずっとこう徐々にって感じですね。だから1ページ目やってる時に最終ページはわからないんですよ。割とこれは新人さんには許されないパターンなんですけど、結構大御所の人たちはみんなそんな感じみたいですよ。ネームは絵コンテですよね。簡単な丸チョンみたいな感じで、それを下書きに直して、それでようやく原稿になるわけですね。で原稿になるという感じですよね。で、普通昔は原稿用紙にこう下書きを書いてたんですけど、最近はこうやってこう透かしてこうペン入れしますよね。で、もう最近増えてきたのはもうパソコンの中でやっちゃうっていうものですよね。